こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王の膝の手術後の急速な回復を主治医が報告しました。ダライラマ法王は欧州議会及び欧州委員会の新議長を祝福されました。チベットでのチベット語の規制が強化されていると情報筋により報告されています。ビャンバシン主席大臣はカナダのチベット人とともにチベット中国紛争解決促進法の承認を祝いました。中央チベット政権及び国際チベットキャンペーンは米国議事堂で感謝のイベントを開催しました。スリヤンギ氏はチベット事務所ロンドンの新代表に就任しました。アリアツワンギャポ代表は東京で開催されたアジアの国際宗教の自由サミットに出席しました。チネチュキ代表は国連人権理事会のミシェル・テーラ米国大使にチベット中国紛争解決促進法への感謝を述べました。今週水曜日、ダレイラマ法の主治医であるツテンサドツァン医師とツァワンダムリ医師が法庁のウェブサイトで法の健康状態に関する最新情報を発表しました。医師らは膝の手術後4週間目に入った法が回復に向けて順調に進んでいること、また法の健康状態の改善の速さに非常に満足していると述べました。今週月曜日、ダレイラマ法王はロベルタ・メツラ欧州議会議長とウルスラ・ファンディア・ライエン欧州委員会委員長の再選を祝し、両氏にそれぞれ書簡を送られました。書簡の中で法王は60年以上にわたって加盟国間及び地域の平和を維持してきた欧州連合いわゆる EU の精神に対する深い敬意を表明されました。また第二次世界大戦後の和解と協力の精神に基づき EU が各国の利益よりも共通の利益を重視してきたことについて触れ、ますます相互依存し困難が増す世界において知恵のあるしっかりした感覚であると述べられました。法王は EU が他の国々にとって偉大な模範であり続けることを願い、両氏の成功を祈られました。国際チベットキャンペーンは中華人民共和国がチベット語の使用を弱体化させ、中国語に置き換えようとする取り組みの新たな側面が明らかになったと述べました。国際チベットキャンペーンが発表した報告によりますと、チベットの有名な文様を含むソーシャルメディアがチベット語の放送をブロックしており、中国当局はこれらの異議申し立てについて沈黙を続けています。ライブストリーミングは中華人民共和国で最も人気のあるオンライン小売販売の手段となっていますが、チベット人はドインのようにチベット語の使用に制限を設けているシステム環境から差別を受けています。これらにはクワイショー、ビリビリ、トークメイトなどの主要な中国のサイトが含まれています。ダラムサラに拠点を置くチベット人権民主センターもオンライン相談でチベット語を使用できないチベットの医療従事者の救助について言及しています。ある医師はオンライン相談で強制的に閉鎖させられました。2022年にはラジオフリーアジアのチベット局が多言語学習アプリのトークメットとビデオストリーミングアプリのビリビリがチベット語の投稿を削除したと報じました。チベット人権民主センターもまた、クワイ省がチベット語での制限を課していると報告しました。制限はチベット語の配信の制限にとどまらず、チベット語で書かれたコメントにも及んでいます。チベット国際キャンペーンは中国政府がオンライン環境でチベット人が母国語を使用する権利を保護しない理由の一つは、このような制限がチベット人の間でも中国語を主な言語とし、チベット語の学習を弱体化させるという中国政府の政治的目的を満たすものだからであると述べました。フリーダムハウスはその2024年の報告書、世界の自由の中で中国全土で実施されているオンライン検閲及び監視システムはチベットではより厳しく適用されており、WeChat のようなアプリでのチベット関連キーワードの検閲はますます巧妙になっていると報告しています。
ペンバスリン主席大臣はラダックのチベット人居住権の公式訪問を終え、カナダのオンタリオ州に到着しました。主席大臣はダレイラマ法の膝の治療の成功、アメリカでのチベット中国紛争解決促進法の制定、およびカナダ下院でのチベットの自決権を支持する動議の全会一致の通過という3つの重要な出来事を祝うために、オンタリオのチベット人コミュニティが主催した祝賀イベントに出席しました。このイベントは7月20日にカンジョンシュデリンで開催されました。祝賀会での演説では、中道アプローチ政策を強化するためには、チベットの歴史的独立を主張し、立証することを目指している第16回内閣の政治戦略について説明しました。また、アメリカ大統領がチベット中国紛争解決促進法を承認し、カナダ下院がチベットの自決権を支持する動議を通過させたことについても言及しました。ジェームズ・マロニー議員はチベットの大義に対する揺るぎない支持を再確認する一方で、カナダ下院における最近のチベット支持の動議の可決について説明し、アメリカにおけるチベット法案の成立に対してチベット人に祝辞を述べました。今週木曜日、チベット中国紛争解決促進法の署名を記念して、連邦議事堂ビジターセンターでリセプションが開催されました。中央チベット政権のペンバツィン主席大臣は、法案の尽力にチベット人の感謝の意を表しました。リセプションには、ネンシー・ペロシ名誉議長、マイケル・マコール議長、ジン・マッカバン下院議員、ジョン・ウィルソン下院議員が出席しました。また、チベット人がアメリカに感謝するビデオが上映され、出席者の関心を集めました。主席大臣は7月22日から25日までワシントン DC を訪問し、アメリカ議会の議員たちとの会談に加え、国務省やホワイトハウスの高官ともチベット関連問題について会談しました。また、ブルーキングズ研究所での中国センターのディレクターであるライアン・ハンス氏が司会を務める非公開の専門家円卓会議にも参加しました。そこでは米国国際開発庁の関係者や議会スタッフとの会談も行われました。さらに主席大臣は首都圏チベットコミュニティセンターで開催されたチベット中国紛争解決促進法の成立を祝うコミュニティ祝賀会にも参加しました。週末にはマディソン、ウィスコンシン、ミネソタ、シカゴのチベット人コミュニティを訪問する予定です。今週水曜日に発行された通達でチベット亡命政府内閣は、ロンドンのチベット事務所におけるダレイラマ法の新代表にツリヤンキー氏を任命したことを発表しました。ツリヤンキー氏は現在中央チベット政権の選挙委員会及び広域事業委員会の秘書官を務めています。ヤンキー氏はチベット事務所の代表は主席大臣及び大臣の立ち会いのもと内閣によって任命されなければならないとする広域事業委員会の基礎及び規定の第19条第1項に沿ってロンドン事務所の代表に任命されました。ツリヤンキー氏は1995年に公務員として採用され、これまでには宗教文化省、財務省、厚生省、チベット舞台芸術研究所、チベット政策研究所、内閣官房及び情報国際関係省で勤務してきました。今週月曜日、アメリカに拠点を置く国際宗教の自由、International Religious Freedom、通称 IRF は海外及び現地の共催者とともに東京で2024年国際宗教の自由サミットアジアを開催し、アジアにおける信教の自由について議論を交わしました。ダレイラマ法日本代表部事務所代表であるアリア・ツワンギャブ博士がパネリストの一人として参加し、この地域におけるジェノサイドの影響について講演しました。アリア博士はチベットの現状について説明し、中国共産党政権が70年以上にわたってチベットのアイデンティティ、文化、宗教を破壊し続けていることについて述べました。また、中国当局によるチベットの総員軍の破壊と、特にダレイラマ法の転生者選定における中国政府の干渉についても語りました。IRF の元特命全権大使であるサム・ブランバック氏と IRF 米国委員会の元委員長であるカトリナ・ラント・スウェット氏がこの1日イベントを主催しました。7月20日、チベットハウスジャパンとアジア民主化運動は東京の文教シビックセンターでチベット教育社会学者のギャル博士と
亡命チベット政権議員でチベット行動研究所アジアプログラムマネージャーのドジェスタン氏、Student for Free Tibet のテンジンミンレ氏とツテンドジ氏のチームによる講演と記者会見を開催しました。タレイラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンギャプ博士は、アメリカ議会のチベット中国紛争解決促進法の重要性について講演し、この法律の日本語訳を聴取者に配布しました。教育社会学者であり、中国のチベットにおける同化教育政策研究の第一人者であるギャル博士は、中国のチベットにおける植民地的寄宿制学校について、その始まりと3段階にわたる進展についてプレゼンテーションを行いました。ギャル博士とそのチームは、明治大学と早稲田大学でも講演やプレゼンテーションを行いました。また、日本チベット国会議員連盟の下村博文会長と面会し、チベット情勢の危機的状況を伝え、議員の支援を求めました。ギャル博士は東京大学など他の場所でも講演を行う予定です。今週水曜日、ティネチュキ代表は国連人権理事会のミシェ・テーラ米国大使にチベット中国紛争解決促進法の制定に対する感謝の意を伝えるとともに、チベットにおける現在の人権状況について大使に説明しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。